一時は腰のあたりまで水に浸かったといいますが、現在は膝下までに落ち着いてきています。すごいね、これは。何から手つけていいかわからんような感じです。そうですね。これはもう部屋も変えて、下はもう全部いっとるけんな。正しいこれ、まああれさえなかったら瓶やなんかないですよ、何個こら。